このチャンネルではバンライフで日本一周をしながら日本のうまいを世界へ発信しています。ぜひチャンネル登録とグッドボタンをお願いします。ピーカルチャンネル、まもなく大阪です。 JR 京都線、 JR 神戸線、さあ始まりました。ピーカルチャンネル、スーモチの旅と美食が一番うまいも反対ことです。4はうまい、ごまかしたな、完全にごまかした、ごまかした。大阪で1000円でめちゃくちゃボリュームのある定食が食べれるらしい。でも土地勘がなくてさ、今自分がどこにいるのかさっぱり分かってないんだけど、大阪の阪急梅田の看板街というレストラン街の中にある居酒屋さんで超絶コスパランチがいただけるお店を発見してしまいました。うん、僕の中でね、正直期待薄だよ。なんかどうやらね、鮮度抜群の海鮮を扱ってる居酒屋みたいなんでね、大阪で海鮮ってのは僕の中でね、結構まだ期待値低なんで、うん、その辺がどうなるか、ぜひこの動画最後までお付き合いください。レッツゴー、ピーコワー。三番街、そう、あれの一番大阪も大阪で結構沿線が多くてさ、うん、まだ分かんないよね。ねえ、私結構海外の方に道聞かれるんだけど、ああ毎回答えられないもんね全然分かんなくて、総理ってさっきも言ってね線が分かんないから英語が分かんないどっちもどっちもだけどさ、自分がどこにいるのかをまず調べるところから始まってもう間に合わなかったね。ドンウォーリーって言われた。どこだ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 。来た感じじゃない。あ、あった。というわけで、大阪梅田の大満足ボリューム定食を求めてやってきたのは酒場バント。11時開店で夜まで通し営業されているという昼から飲みたい人にはありがたい居酒屋で、毎日市場から仕入れる新鮮で高品質な海鮮が人気のお店。そして今回目をつけてきたのはこちらの平日ランチタイム限定のバント定食。大都会梅田とはいえランチ定食2000円という声もあるかもしれませんが、質量ともに大満足な人気メニューなんだそうです。バント定食とシラスとカツオのたたき、カツオのたたきをちょっとお昼ごはんかけて、あ、ちょっとお作りになってもいいですか。 あ、大丈夫です。いいよね、はい、ありがとうございます。すごい小さくイケメンだね、うん、爽やか。仕事ないよ、この後飲みてー、飲まれたね、自宅なんて、もう外飲んでたと、キュッキュッキュッある、いろいろ想定するね、なんか楽しいメニューがたくさんある、うん。やばいね。こちらがバント定食1000円、うまそう。まずはドドンとボリューミーなアジフライ、エビフライ、唐揚げという揚げ物3種に、鮮度の良さそうなお刺身はカツオ、マグロ、イワシというラインナップ、さらには地味に気になる極うまカレー、それにご飯と味噌汁、漬物がついた定食。これは食欲そそられます。いただきます。めちゃくちゃ流行ってんだ。何から食べようか迷っちゃうね、これね、うん、もうこんなに主張されたら行かないわけにいかない。わかるわけだ。でっかっ。今に決まっとる。マジ死ぬ死ぬ。今に決まっとる。マジうまい。マジうまい。
くり返る。先にこの感動を押し付けている。めっちゃうまくない？うまっ。中火になってからというのは唐揚げから遠ざかっちゃうさ、なおうまい。うん、あれやば、辛口。うん、優しいからカレーここに置いてたね。うわ最高。特製特製。イエー。いわし。めちゃくちゃ脂乗ってる。すごいぞこれ。舐めてた。美味しい。おもしめっちゃうまい。うん、甘ってる。めっちゃでかいよ。味ぐらいだよね。うん、完璧定食当たりっすよ。ね、肉厚めちゃくちゃ、肉厚で下味もすごい効いてて、ね、衣が軽いの。これがうまいわ。私が注文したのはしらす丼とカツオたたき定食800円だったんですが、カツオのたたきは終了しちゃったそうで、代わりにこちらもお刺身が3種。むしろラッキーだったかも。うまいに決まっとろう。もうぐらい卵大きさにいっちゃった。うん、なんかしらすめっちゃ高くない？でかいよね。うん、めっちゃ柚子効いて、麺のアクセントと卵とポン酢が合うよこれ。しらすと卵とポン酢かありだな。めっちゃ柚子効いてるよ。やりすぎだからさ、見つけて絞るのが難しい。なんか飲みならさ、酒が安いとかあったら結構詰めててくれるけど、ランチの定食が安いって貴重な気がするんだよね。あイメージだよ。うんうんうん。でここもさ、酒場なわけじゃん、もともと。うん、それでフルメニューにこんな力入れてるとさ、まっすぐな調べ方じゃ出てこないと思うんだよ。大阪定食とかさ、うん、大阪コスパだけで言ったら絞りづらいしさ。うん、確かにね。わしのバント定食が半分ぐらい持ってかれてる。大きい方くれ。こっち？うん。うん。バント定食頼めや、最初から。トゥデイズヒット。うん、よし。ピーコはトゥデイズシティ。シティシティ。今日のコメントは何ですか？はい、今日のコメントは編集者 A 店にいただいたコメントです。久しぶりの A 店の慣れ、しっくりくるなぁと。ライブには参加できませんでしたが、たけるくんの復調を祈っておりますといただいております。いや、 A 店のナレーションにね対して 4,5 件コメントいただいたのかな、うん、ってぐらいね、もう懐かしい懐かしいみたいな人もいてね、それについて今日は A 店に返答してもらおうと思いますね。どうぞ。コメントごちそうさまです。スーパー個人的な話なのですが、今月ついにマイナス20キロ達成しました。ラーメン替え玉にライスつけてる場合じゃないっすよ、こぼさん。やっぱうん、そうなんだよ。はい、というわけでね、やっぱ A 店もね、本当は出たいって今言ってましたね。適時出てもらおうと思いますので、皆様楽しみにしててください。
というわけで次の店やってきました。次の店、はい、実はピンじゃないし、せっかく梅田に来たからさ、うん、ちょっとスイーツもありかなと。マジか。珍しく一度食べたら記憶に残るシュークリームなんですか。やば、絶対違うわ。もう知らない。めちゃくちゃ甘そう。おー、かわいい。さて、シュークリーム専門店になっております。45分制になっております。はい、こちら含めて前に並んでるものがデニッシュシューになっております。で、ワンドリンク付きでみたいな。はい、ワンドリンク付きで。なんか洗礼された感じでさ、うん、緊張するんだよ。それこそ、これもコメントにあったけどさ、うん、こんな格好じゃねえって。こんな格好じゃないようなところで、レストランみたいじゃん。本当だよね、バーみたいな。いくらの設定したの。1500円。ランチより高くついてない。ええ。こんなんでさ、シュークリーム食べることなくない。ほんとにすでに近い。めちゃくちゃワクワクしてんだけど、珍しく。おいしそう、ちょっとよく見せて。あおいしそう。フォークとナイフでシュークリーム食べるのは多分ハトにも先もここだけだろうね。うまいんだろうけどさ、うん、わかんないわ全然。なんと食べさせがいのない子だ。おい、ちごうま。みんな生クリーム食べたらうまいと思うよ。ほんと、うん、いただきます。何これ。続きまして、うん、マカロン。マカロンめっちゃうまい。何が入ってるの、何が入ってるの。見して。チーズケーキだ。え、チーズケーキ。え、これシュークリームなの。ケーキね、すんげえうまい。酸味が、うん、ちょうどいい。テイクアウトだったりとかさ、盛り付けとかないんですよ。1個300円ぐらいで買えるので、うん、得だよね。そう、得だわ。どうでしたか。最高だね。一番うまかったの。あー、難しいけど、いちごかな。ジャーバス。そうそう、今日はこんなところでよろしいですか。あー、もう満足です。大阪梅田のコスパグルメ、そして絶品さん、コスパグ。いつも YouTube をご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録と高評価ぜひよろしくお願いします。僕たちのオンラインショップや SNS のフォローは概要欄から。マイウェイ向いてゴーマイ、ここでした。日本はうまい。シラス丼のお酢割りが少ねえな。あ、ごめん。あ、なんかポン酢はいらない。大丈夫、腹減ってんのか、もしや。減ってる。めちゃ早いもんね、ただ今日。うん、このくらい余裕よ、朝飯前だ。